こんにちは、ぴょんです。日本屈指の宿泊施設激戦区、伊豆箱根エリア。東京からわずか1、2時間でアクセスできるこの地には、非常にレベルの高い高級宿が軒を連ねています。今回の動画では、その伊豆箱根エリアで私が実際に泊まってよかったお宿を6軒ご紹介いたします。皆様のお役に立てましたら幸いです。ぜひ最後までお楽しみくださいませ。静岡県の伊豆修善寺にある柳生の正山に宿泊しました。修善寺温泉は伊豆の小京都とも呼ばれ、西暦807年に弘法大師が開湯したとされる伊豆半島最古の温泉地です。お宿の敷地内にも豊富に温泉が湧いています。1959年に東京白金に開業された料亭柳生が1970年にこちらへお引っ越しし、温泉旅館柳生の正となりました。正という字には別荘や田舎という意味があります。お出迎えしてくれているこちらの絵は日本の画家堀文子さんの村すずめ。堀文子さんがご自身の白寿記念に制作された作品で、スズメと竹をすべて足すと99になります。今回は一樹の間に宿泊しました。料金はこの動画の最後に発表いたしますので、お部屋やお食事の内容などからいくらか予想しながらご覧くださいませ。玄関を入ってすぐ、広いスペースに冷蔵庫が置かれています。右手には10畳の次の間があります。客室数は全部で15室。松の尾、梅の尾に続き、この一樹の間は上から3番目の位置づけになっています。竹林やもみじに囲まれ、空気の香りが大きく違うように感じました。1970年の創業当時は現代すき家造りだった内装を、2009年の夏に古典を踏襲した本格すき家造りに改修されました。こちらの一樹の間は119平方メートルの広いお部屋です。本間は20畳と表記されていましたが、鞘の間、床の間、いろり、書斎を抜いて20畳なので、実際にはもっと広かったです。チェックインは14時、お部屋で行われます。この時にいただいたおまんじゅうがとても美味しかったです。修善寺の紅葉の見頃は毎年11月中旬から12月上旬頃。日本国内でも紅葉の時期が最も遅い地域の一つです。華道の加湿器とバルミューダの空気清浄機が置いてありました。お部屋の片隅には書斎のスペースがあります。こちらの窓から見える紅葉も素晴らしく綺麗でした。さらに奥へと進んでいくと、そこはまた小さなお部屋になっていて、クローゼットがあります。そのお隣には浴衣とアメニティが用意されています。浴衣の上に置いてあるピンクと水色の袋の中はアメニティです。個包装になった消耗品のセット。グレーのものは手提げ袋になっていて、中にはバスタオルとフェイスタオルが入っていました。
そしてお待ちかねのバスルームです。きちんと清掃された洗面所。ヒノキから抽出した水分 100% のヒノキ原水、かりんのお化粧水とクレンジング、右元のクレンジング、洗顔、お化粧水、クリーム、男性用のヘアトニック、ヘアリキッド、ひげ剃り後のお化粧水、乳液、ドライヤーはパナソニックです。タオル類はこちらにも用意されています。内風呂は古代ヒノキの浴槽とすのこまで古代ヒノキが使われているため、浴室中がいい香りです。扉の向こうは露天風呂です。お風呂がしつらえられた伝統的な形のこの東屋は龍緑庵と名付けられています。お茶事の炉から着想を得たデザインになっていて、左官職人の技により手作業で仕上げられています。館内をご案内いたします。玄関から近い場所にロビーがあります。玄関とロビーの間には小さな売店があり、地元の食べ物や館内で使われているものなどいろいろと置かれています。綺麗な絵はがきに惹かれました。大浴場は露天風呂が非常に美しいですので、ご宿泊の際にはぜひ訪れてみてください。大浴場まで向かう道のりもなんだか情緒がありワクワクします。個室のようなお休みどころが並んでいます。大浴場の営業時間は14時から翌朝10時。地元富士山のミネラルウォーターが氷で冷やされています。若干デザインの異なる通の湯と武蔵の湯は深夜0時で男女が入れ替わります。まずは通の湯の方から。御影石でできた内湯。泉質は単純温泉 pH 値 8.5 のアルカリ性です。お外へ出ると大きな露天風呂が目の前に広がっています。Watch the flakes start to come down across the road under the street light. And I think about heaven, how it must be just like this, with everybody in love and everybody in miss. My little daughter came running up and sat on my knee. She said, Dad, I got a question for you. 体に優しく刺激が少ない温泉の性質であるため、出たり入ったりできるように東屋も設けられています。タオルは個包装になってたっぷり用意されています。どの場所も落ち着いた雰囲気で、また平日だったためか宿泊者の方が少なく、どなたともお会いしませんでした。こちらは武蔵の湯です。武蔵の湯の方は内湯が L 字型で広めの作りになっています。武蔵と通は有名な歴史上の人物である剣豪とその恋人の名前です。露天風呂はどちらもほとんど同じ作りで、四季折々の素敵な景色を楽しむことができます。Then tears fill her eyes as she tells me surprise and shows me your wedding ring.
夜ご飯も朝ごはんもお部屋食です。まずはじめに秋田県の濁り酒が供されました。座付きのフグの白子豆腐です。白子を裏ごしし、くずで形作られています。つゆ払いは八寸のような前菜の盛り合わせです。たけのこ、うど、ふきの木の芽味噌あえ。菜の花のからし浸しにからすみをかけたものと焼きホタテ。くわいと丸十のおせんべいに牡蠣のしぐれ煮。鳥の松風と椿に見立てたマグロのお寿司。続いては厚物で沢煮椀です。沢にはたくさんのという意味があり、千切りにした豚肉、ごぼう、人参、椎茸に黒胡椒がピリッとアクセントになっています。お作りは白身のお魚がクエで、イカは赤イカ、本マグロのトロです。ヘダのお塩と土佐醤油が用意されています。蒸し物はアマダイのかぶら蒸し。カニとキクラゲ、銀杏も入っています。お次は和牛のヒレカツです。ソースとお出汁を割った割りソースでいただきます。焼き物は銀奈良の西京焼きです。締めのお食事はタコの炊き込みご飯です。ご飯には生姜が効いています。お味噌汁は生海苔の赤だしです。食後にデザートの抹茶のババロアです。フルーツは伊豆いちごと紅マドンナ。ごちそうさまでした。お食事が終わると机を端に寄せてお布団を敷いてくださいます。それではおやすみなさい。おはようございます。朝食もお部屋食です。一番遅いお時間の9時からお願いしました。30分前になると中井さんがご準備に来られます。お目覚めのジュースはいちごラッシー。かぶの煮物、エビと鶏のそぼろあん。先ほど火にかかっていたのは渡りガニのお味噌汁です。伊豆で採れたアジの干物。茶碗蒸しには焼いたかまぼこと銀杏、ゆり根が入っていました。小松菜ときのこのおひたし。イカゲソとわけぎ、わかめの酢味噌あえ。畳いわしの乳麺。お米は修善寺コシヒカリの新米です。牛肉の有馬煮。とろろ汁。デザートは白玉ぜんざいと自家製のオレンジシャーベットです。ごちそうさまでした。アクセスをご案内いたします。柳生の正山は静岡県の伊豆修善寺エリアに位置しています。公共交通機関を使う場合は新幹線と在来線で羽田空港から2時間前後、成田空港から3時間前後です。
森を濡らす春林。寒さ緩む3月の箱根に来ています。都心からのアクセスも良く、人気の温泉地である箱根はレベルの高い温泉宿ばかりが軒を連ね、道を進むたびに有名な旅館の眺めに入ります。そんな温泉宿激戦区の箱根で近頃常にランキング上位に入っている仙石原の古今さんに参りました。古今さんはまだオープンして1年ほどしか経っていませんが、たくさんの高評価コメントが口コミを埋めています。チェックインは15時、ロビーに案内されました。ウェルカムドリンクとしてシャンパン、またはノンアルコールのドリンク、そしてウェルカムスイーツとしてチーズテリーヌをいただけます。薪で焼き目をつけているためスモークの香りがします。シャンパンにとも好相性でした。1000坪の敷地に客室数は5室でゆとりのある作りになっています。今回予約したのは上から2番目の客室、テラス付きのスイート、ボーです。料金はこの動画の最後に発表いたしますので、お部屋とお食事、館内施設やサービスなどの内容から1泊2日、有朝食2食付き、大人2名の合計金額を予想しながらご覧くださいませ。ボーは室内の面積が92平米で、それに加え全5室の中で唯一テラスがついたスイートです。こちらは以前は銀行が所有していた施設で、きれいにリノベーションし昨年ホテルとしてオープンされました。実は箱根はアートの宝庫で、日本の中でもトップクラスに美術館の多い地域です。こちらのお宿も芸術性の高い家具が配されていることを皆様はお気づきになられていたかと思います。お部屋ごとに異なるコーディネートで、ボーのお部屋はイタリアトスカーナの高級家具ブランド、エドラで統一されています。また、ハンディキャップのある方の独立支援を目的に、カラーアート作品も多く展示されています。必要なアイテムの用意にも抜かりはありません。私の中で上下セパレートのパジャマはあると嬉しいものの上位に入ります。クローゼットの中にはガウンと館内着が用意されており、これらもまた実用的で嬉しいです。後でわかりますが、ガウンはこちらのお宿ではあると快適ですし、レストラン含め館内にドレスコードはありませんので、館内着に着替えてリラックスして過ごせます。シンプルで使いやすい靴下。消臭や虫除けのアイテムも置かれています。その下にあるのは金庫と使い捨てのスリッパです。それとは別に館内用の履物も用意されています。今ご紹介してきたリビングだけでも客室として十分贅沢な広さですが、なんとあとまだダイニングと寝室2つのお部屋があります。こちらも目を引く独創的なデザインだと思っていたら、やはり同じエドラのものでした。ドリンクコーナーを見ていきましょう。コーヒーマシンはネスプレッソ。下の引き出しにカプセルとお砂糖が入っています。
さらにその下にある大きな収納の部分を開けると冷蔵庫がお目見えしました。なんとシャンパンも含め冷蔵庫内のドリンクはすべて追加料金なくいただけます。湯沸かしケトルはバルミューダ。ダイニングテーブルの中央にお菓子が置かれていますので、撮影が一段落したらコーヒーと一緒にいただこうと思います。先ほど少しお話しした通り、某は全5室の中で唯一テラスがついたお部屋です。森の香りが充満し、心地の良い湿度を感じる雨の午後。現在は3月の中頃ですが、前の週の雪がまだ少し残っていました。室内のご紹介に戻り、今度はダイニングの奥の扉を開いてみましょう。ベッドは広々セミダブルサイズが2台置かれています。私はベッドの面積は睡眠のために重要な要素だと考えており、広ければ広いほど嬉しいです。ベッドはシモンズが採用されており、固めで張りのある寝心地が特徴です。快適な滞在を叶えるため、寝室の中にもお化粧室とドレッサーが設置されています。味わい深いオリジナルのロゴ入り革小物といろいろなところで出会えます。92平米の客室でお化粧室が2カ所あり、それがお風呂とリビングの間に1つ、寝室に1つある完璧な配置です。それでは一番気になるお風呂場をお見せいたします。朝の支度などにストレスがないダブルシンクの洗面所。タオルやアメニティ必要なものがすべて揃っています。基礎化粧品は生シルクが配合された自社製品で、人工皮膚にも使われる素材であるシルクキトサンがお肌に膜を作ってくれるそうです。使い心地も香りもとても良かったです。消耗品のアメニティは引き出しの中にたくさんのアイテムが用意されています。ヘアドライヤーはパナソニックのナノケアです。さらにその下にはサウナセットが。そうなのです。このお宿には全室プライベートサウナがついています。壁には大きめのタオルウォーマーが設置されています。さて、それではお待ちかねのバスルームです。高温になるドライサウナ。当惑谷のミネラルたっぷり温泉半の天風呂。水でもお湯でも温度調節が可能な自由度の高いバスタブ。大浴場並みに様々な設備が整っています。3つ前に公開した北欧旅の動画をご覧くださった方はご存知の通り、2ヶ月前にサウナの本場フィンランドでもプライベートサウナ付き客室に泊まったのですが、こちらのサウナの方が温度が高くてしっかりリラックスできました。最終的には96度くらいまで温度が上がり、すごく良かったです。外の景色を見られるのも良い気分でした。私たちはサウナをするので、丸いバスタブの方に水風呂を張っていますが、お湯を張って普通にお風呂として使うこともできます。ザ・温泉という洋の香りがする大涌谷温泉。
泉質はカルシウム塩化物硫酸塩温泉、pH 2.0 の酸性です。珍しい泉質なところが温泉好きに刺さりますし、たとえ泉質に詳しくなくても、うっすら白濁しているお湯と硫黄臭で、わかりやすく温泉らしさを感じられますので満足度が高いと思います。自分で温度調節ができるようになっているところも親切な設計です。お風呂からの景色は下にヤギさんたちのいる中庭と遠くに山々が見えます。晴れている時は富士山も見える向きですので、もっと素晴らしい景色だと思います。シャワーはレインシャワーとハンドシャワー2種類あるタイプ。スタイリッシュなデザインです。シャンプー類はマタン8ある。薬剤師の方が創設した日本のブランドです。先ほどお話しした2つあるうちのもう1つのお化粧室はお風呂場とリビングの間にあります。最近トイレットペーパーを三角ではなく、このように畳んでいるところをよく見るようになりました。撮影が一段落しましたので、少し休憩しましょう。コーヒー用に牛乳をお願いしました。ダイニングテーブルにあったお菓子をコーヒーと一緒にいただきます。現在、仙石原ココンさんの評価は、Google が 4.9 点、一級 .com が 4.91 点と非常に高得点です。スタッフの方が全員、プロのホテリエといった雰囲気で、接客がとても良いと感じました。プライベートサウナはやはり誰にも気を使うことなく自分の好きなように入れるのが最高です。サウナ、シャワー、水風呂はすべて2、3歩で移動できる動線の良さ。水風呂も自分好みの温度にできるので完璧でした。館内についてご案内いたします。中庭には3頭のヤギたちがいます。首輪の色でオレンジが琥珀くん、緑がオリベくん、青がソラくん。ご飯をあげる体験をさせていただけます。純粋なヤギたちに癒しをもらい、アニマルセラピーという言葉を思い出しました。全5室のうち、あやと某価格の高い2部屋が3階、あとの3室と大浴場が2階に位置しています。大涌谷は火山活動から溢れ出る活力で、関東でも屈指のパワースポット。全室プライベート温泉とサウナ付きですが、大浴場もありますので、心ゆくまで温泉を楽しめます。クレンジング、洗顔フォーム、お化粧水、美容液、歯ブラシ、カミソリ、コットン、綿棒、シャワーキャップ、ヘアバンド、ヘアゴム、ヘアブラシ、体を洗うタオルなど、アメニティが豊富に揃っていますし、バスタオル、フェイスタオルも置かれていますので、お部屋から何も持たずに来ることができます。洗面所の下の引き出しにパナソニックのドライヤーがあります。そしてなんと、ドリンクまで丁寧な品揃えで用意されています。こちらのドリンクも追加料金なくいただけます。
今からおよそ3100年前と2900年前にこの辺りでは大きな火山噴火が起き、大涌谷温泉が形成されました。かつては王子国という地名でしたが、明治天皇のご訪問を前に大涌谷という地名に改名されました。もう一つの浴槽は薬草湯。古くから民間薬として慕われているドクダミやクマザサなど12種のハーブがブレンドされています。ほんのりと甘い香りが大浴場に漂い癒されます。大浴場のシャワーは3台です。至るところで心を尽くしてくださっていることがわかるので、ありがたいことだなぁとしみじみ感じていました。ディナーは1階のレストランにて提供され、お時間を18時または19時のスタートから選べます。お料理のジャンルはモダンフレンチ。巻き焼きや発酵など様々な技法が取り入れられています。ドリンクはソムリエ厳選のワインペアリングをお願いしました。アミューズのタイトルは冬の根菜。ごぼうとフォアグラが2層になったムース。根菜のパイ包み。里芋の中にマーマレードを包んで全粒粉のコーンフレークをまぶしたもの。プロバンスのロゼとともに前菜が運ばれてきました。金目鯛とその下にはジェノベーゼソース。そして奥にあるのは春を感じる山菜とお野菜です。一つ一つ丁寧に手が施されています。続いてのお料理は目の前で仕上げが行われます。今削りかけられていたのは燻製にした大根、いわゆるいぶりがっこです。お料理は魔界する銘菓のことである麦イカを使った一品。ソースは黒がイカスミ、白が大根を使ったものです。一緒に運ばれてきた自家製のパンとオリーブオイルも美味しいです。お次のペアリングはシチリアのオレンジワイン。一服どうぞというタイトルでお抹茶と和菓子のようなお料理が来ました。鴨のリエットを挟んだもなかとお椀にはジビエのコンソメ。手前には発酵させたリンゴのペーストが添えられています。自家製のパンが美味しくて何度もおかわりをいただきました。今度は何やら煙に包まれているようです。タイトルはさわらと巻き。さわらの身は半生に仕上げてしっとりと皮はパリッと焼かれています。付け合わせのお野菜はうどとうるいです。イタリア料理界の巨匠マルケージ氏がデザインした高級カトラリー。メインディッシュの松阪牛のステーキです。ソースは緑が春菊、白がチーズでできています。タケノコも素晴らしい味と香りでした。最後にデザートが軽いもの、メイン、小菓子と3品続きます。まずはじめに液体窒素による瞬間冷凍の技法を披露してくださいました。
チベット人参のゼリーに液体窒素で凍らした人参のピューレがかけられます。人参×人参ということで、人参の2乗というタイトルです。真ん中のダージリンのクリームと合わせて、それぞれ異なる食感や風味がまとまり、非常に美味しかったです。次はメインのデザートで、チーズの2乗。チーズケーキをマカロンで挟んだものとマスカルポーネのアイスクリームです。間にあるのは白キクラゲ。最後にふわふわでとっても柔らかいギモーブ、フランボワーズの生チョコ、桜のブールドネージュ。コーヒーハンター川島さんという方のコーヒーをいただいて終了となりました。どのお料理もとても美味しかったです。大満足のディナーでした。お部屋に戻ってきました。お土産にいただいたお夜食の穴子の押し寿司。お心遣いが嬉しいです。雨がしとしとと降り、静かな夜。エアコン以外にオイルヒーターも用意されていますので、寒い冬も心配いりません。おやすみなさい。おはようございます。窓を開けると森の良い香りがお部屋に入ってきました。朝から温泉に入れるなんて贅沢です。朝食は8時から10時の間の開始で、昨晩と同じレストランでいただきます。5室の客室のうち、上位の2室はお部屋食も選択可能です。まずはオリジナルのココン茶で湯を温めます。炊きたての御殿場産コシヒカリをシェフが運んできてくださいました。お隣は松阪豚の豚汁です。奥に並んでいるお料理は富士宮で育てられた無農薬野菜のサラダ。菊芋の自家製ドレッシングでいただきます。すぐ近くの大平台で作られている組揚げ湯葉。自家製のぬか漬けと昆布の佃煮。温かいお料理が出来たてで運ばれてきました。季節の野菜の炊き合わせ。美緑のつくねのみぞれあんかけ。巻き焼きのぶりは皮がパリパリで身がジューシーに仕上がっていて最高でした。デザートはさっぱりフルーツでキウイとマンゴー。今朝も美味しいコーヒーをいただいてお食事は終了です。お部屋でのんびりしていたらあっという間に11時です。接客とお食事がとても素晴らしいお宿でした。アクセスについてご案内いたします。仙石原古今さんは神奈川県足柄下郡の箱根町に位置しています。様々な行き方ができますが、東京都心からですと、車でも公共交通機関でも最短でだいたい2時間くらいです。最寄りの小涌谷駅周辺の美術館やゴルフ場など無料送迎していただける場所がいくつかありますので、詳しくはホテルにお問い合わせください。
私は今、静岡県にある伊豆半島の西海岸、西伊豆に向かっています。東京から3時間車を走らせ、自然豊かな景色になってきました。こちらは1日3組限定のお宿6ワット。パンとジェラート屋さん、イタリアンのレストランが併設されています。ウェルカムドリンクとして甘夏とブラッドオレンジを使ったカクテルと、ウェルカムスイーツとして10種類の中から好きなジェラートをいただき、チェックインの手続きをしました。実は今回私が宿泊するお宿は6ワットではなく、1日1組限定のウィザー西伊豆です。先ほどチェックインをした6ワットが母屋で、こちらのウィザーが離れのような関係と考えていただいたら分かりやすいかもしれません。料金はこの動画の最後に発表いたしますので、お部屋やお食事の内容などからいくらか予想しながらご覧くださいませ。Hey, my love, how are you? Did your broken part シームレスに自然と溶け込む空間。 by the house we left, falling asleep in a car. ウィザー西伊豆が位置するのは駿河湾を一望する西伊豆の高台です。 Crying now, every brick we stacked, falling down in a place I love. 玄関を入ってすぐ右側は寝室になっています。広々セミダブルサイズのベッド、シモンズビューティーレストが2台。モノトーンの落ち着いた配色で好きなテイストのインテリアです。各ベッドの上にパジャマと館内着、旅靴下が用意されています。パジャマの方は爽やかな色合いのロンティーと半ズボン。館内着の方はウェットスーツのような肌触りの長袖長ズボン。エアコンのリモコンと懐中電灯、電気のスイッチやコンセントは2つのベッドの間に集約されています。ベッドの後ろのスペースには防寒着やブランケット、お荷物置き、防水のテレビとスピーカー、タオルが用意されていました。今度は玄関を挟んで向こう側の設備をご紹介いたします。チェックインの時刻に合わせてジンジャーエールとビールが冷やしてあります。わさびジンジャーエール。この辺りはわさびの名産地です。わさび辛くはありませんでした。ビールも地元産のもの。栓抜きすらおしゃれですね。大人3名くらいがゆったり腰掛けられそうなカウチソファー。秩序のある心地よいテーブル。お部屋の鍵や館内用の電話など一つ一つがおしゃれです。館内の情報は iPad に集約されていて便利です。近隣のお散歩マップも用意されています。テーブルの下にもまだまだ何か置かれています。双眼鏡と三つ口の充電ケーブル。どれも面白そうなセレクトの本です。ソファーの後ろはダイニングとキッチンになっています。空間に仕切りがないため奥行きが生まれ、実際の面積以上に広く感じられてこの間取りが気に入りました。引き出しの中にあるものを見ていきましょう。日本茶や紅茶のティーバッグ、コーヒーのセットが用意されています。コーヒーはお豆とフィルターがあり、自分でガリガリとお豆をひいて贅沢に時間をかけながら入れることができます。この工程は無心になるのでなんだか脳に良さそうです。そこまでせずにささっと飲みたい場合は、すでにひいてある粉のドリップバッグもあります。
扉を開けると冷蔵庫が現れました。中には飲みきれないほどのドリンクがたくさん用意されていて、全て宿泊料金に含まれていますので追加料金はかかりません。冷凍庫には先ほどのジェラート屋さんのジェラートがありました。真ん中の扉の向こうは洗面所です。綺麗に掃除がされていて整頓されたスペース。気持ちの良い洗面所です。奥の扉の向こうはお化粧室になっています。アメニティを見ていきましょう。私はいつも旅行前にそのお宿のアメニティを確認して荷物を最小限に減らしています。体を洗うタオルとシャワーキャップ、スキンケア製品は日本古来の植物を使った DHC の和心シリーズのクレンジング洗顔フォーム、化粧水、乳液。カミソリ、コットン、綿棒、櫛、歯ブラシは竹から作られた環境に優しいミオオーガニックなアイテム。歯磨き粉は面白いペーパー式でプラスチックを削減しています。ソープ類は京都のオーガニックコスメブランドネモハモ。このにがりはオリジナルの入浴剤です。タオル類は低農薬綿花のサステナブルコットンを使用しているモラルテックスが採用されています。ドライヤーはダイソン。2way の固定アイロンがあるのはありがたいです。おしゃれな蚊取り線香など虫除け対策もバッチリ。シャワーはハンドシャワーとレインシャワー2種類あるタイプ。ネモハモはネモハモ茎も花も植物を丸ごと使って作られています。楽しみにしていた絶景の露天風呂です。海と森に囲まれリラックスしてお風呂を満喫できました。このオリジナルのにがりは目の前の駿河湾の海水を薪で3日間煮詰めて作られています。にがりをお風呂に入れると主成分のマグネシウムにより代謝の促進、角質の除去、保湿などがされ健康にも美容にも良いそうです。ところでウィザーは並大抵ではない環境への配慮をされており、ガスは引いておらず電気と水を 100% 自給自足し CO2 と汚水排水のゼロを実現しています。電気は太陽光発電で日照時間の短い時でも十分な量が作れるそうです。水は雨水をろ過滅菌し、水道法で義務付けられている消毒を実施した完全にきれいなもので、特殊な浄化装置により汚水排水を発生させず環境を傷めません。ウィザーディシーズは世界初のオフグリッド型ホテルです。夕食はロクアットにあるイタリアンレストランでいただきます。ウィザーからロクアットまでは専用車で送迎してくださいますので楽々です。グラスワインが豊富に揃っていますのでお任せでお願いしました。古民家を改装した素敵な建物です。一品目は新玉ねぎを主役にしたお料理で、新玉ねぎのムースとピクルス、下には岡村牛をホロホロになるまで赤ワインで煮て作られたリエット。お次は修善寺の鮎のフリットです。時間をかけて揚げてあるため頭から尻尾までストレスなく食べられます。添えられているのはトマトのペーストと青トマトとキュウリです。続いては花菜というタイトルのお料理。日本で作られた水牛のモッツァレラチーズの上にお花やハーブ、地元三島の桑の実が乗っています。良い香りで見た目も綺麗です。4品目は三島のトウモロコシを使ったオイルパスタ。
トウモロコシは焼いて香ばしさを引き出されています。パスタのオイルに合うように作られた自家製のフォカッチャ。フェンネルシードが練り込まれていて爽やかな香りがします。シュナンブランとシャルドネという珍しいセパージュのニュージーランドワインです。次に運ばれてきたのは新じゃがいも。2時間オーブンでじっくり焼き、その後フリットにされています。水牛ミルクのヨーグルト、削ったミモレットとサマートリュフと一緒にいただきます。続いては駿河湾産赤イカと伊豆産のズッキーニ。かかっている焦がしアンチョビソースがとても美味しいです。次に来るお肉料理に合わせて赤ワインをお願いしました。メインディッシュは天城黒豚。今までに口にしたことのあるあらゆる豚肉とは別格で圧倒的な質の良さを感じました。天城黒豚の養豚場は住所非公開で徹底的な管理が行われているそうです。付け合わせはズッキーニとタラの芽。添えられている調味料は柚子胡椒、ライムわさび、純胡椒。追加料金でパスタを追加できるとお聞きし、トマトのパスタを注文しました。量も希望通り調節していただけます。デザートの前に焼きたてのフィナンシェが運ばれてきました。焼きたてのフィナンシェは一般的なものと食感が全く異なり、外側がカリッと中がむっちりとした食感です。一度食べたらやみつきになります。食後のお飲み物はデカフェのカフェラテをいただきました。デザートは静岡のいちごキラピカとリコッタチーズのアイス。上からアマゾンカカオを削ってかけてあります。ごちそうさまでした。行きと同じく車で送っていただいてお部屋に戻る際、野生の鹿に遭遇しました。ゆっくりお風呂に入ってから就寝します。おやすみなさい。おはようございます。現在宿泊している6月中旬の西伊豆の日の出は4時半ごろ。海の方向が西ですので、ダイレクトな太陽ではなくグラデーションに色づく水平線がまた美しいです。鳥のさえずりの中で至極の朝風呂。玄関の前に猫ちゃんが遊びに来ていました。のどかで癒されます。このお宿は一棟貸しで、スタッフの方は常駐してませんので人の目が気にならず、気を使わずに過ごせるところがとても居心地が良いですし、6アットの設備があるおかげでお食事もきちんとしたものをいただけて、別荘とホテルの良いところを合わせたような感じだと思いました。なんといってもこの自然に囲まれたロケーションが最高で、晴れた景色をお届けできて本当に良かったです。朝ごはんはお部屋でいただきます。富士山の恵みが川となり、直接流れ込む駿河湾。お宿から少し車を走らせた場所にある板というビーチは、石垣島、宮古島と並び水質調査で日本一位に輝いています。中央に置かれているのはそんな綺麗な海水から作られた板のお塩です。周りは地元の食材を中心に使用した和のお料理が食卓を彩っています。焚
きたての伊豆のお米、そのお米から米麹を作り、米麹と大豆とお塩だけでできた自家製味噌のお味噌汁、下田で水揚げされたハマチ、糸より鯛、金目鯛、お塩、お醤油、甘みのあるお醤油だれに卵黄を入れて3通りの食べ方で楽しめます。甘いお醤油だれに卵黄はこってりとした味わいで、余ったタレをご飯にかけても美味しかったです。焼き物は塩麹につけたマダイ、お魚の下にあるのはじゃがいもです。朝にぴったりの栄養満点な御膳、優しい味わいのだし巻き卵、浅めで癖のないぬか漬け、笛鯛の南蛮漬け、きんぴらごぼう、地元のお野菜を使った新鮮でみずみずしいサラダは特製のエシャロットドレッシングをかけていただきます。豪華で美味しかったです。ごちそうさまでした。チェックアウトまで残り1時間になりました。最後にソファーで海を眺めながらのんびりコーヒーをいただきたいと思います。コーヒー豆を削っているとお部屋に香ばしい香りが広がり、リラックスできます。丁寧にコーヒーを入れることができる時間の余裕が贅沢ですよね。華やかで酸味があり、一日のスタートにふさわしいお味でした。11時、あっという間にチェックアウトのお時間になりました。オクラを改装したバーで手続きをします。お世話になりありがとうございました。また泊まりに来たいお宿です。お土産にビワ茶と自家製のパンをたくさんいただきました。アクセスについてご案内いたします。ウィザーディシーズは日本の静岡県沼津市に位置しています。電車の場合は東海道新幹線の三島駅で下車し、そこから在来線とバスを乗り継いで1時間半ほどです。車の場合は東京都心から3時間、名古屋から4時間ほど。新東名高速道路長泉沼津インターチェンジより伊豆週間自動車道へ接続、月ヶ瀬インターチェンジより約20分です。まずはロクアットでチェックインの手続きをしますので、ウィザーではなくロクアットに向かってくださいね。箱根にあるザ・平松ホテルズ&リゾーツ仙石原へ行ってきました。このチャンネルではイートとトリップを合わせたイートリップをテーマに、お食事を重視した旅の様子をご紹介しています。まだまだたくさんの動画を更新予定ですので、ぜひチャンネル登録をしてお待ちいただけたら嬉しいです。こちらは東京広尾に本店のある高級フレンチレストランの平松が展開するラグジュアリーホテルです。ウェルカムドリンクはフランス産のアランミリアという高級ネクタージュースです。お部屋は扉の外側がガラスウォールに囲われている初めて見るような珍しい作りです。早速入ってみましょう。今回泊まったのは本館の3階デラックスツインというお部屋です。セミダブルベッドが2台とダイニングテーブルに大きめのソファーまであって広めの空間です。さらに奥にはなんと新宇和湖温泉、大涌谷温泉から引かれる源泉かけ流しの温泉があります。このお部屋からは富士山が見えました。箱根の温泉は美肌の湯と称されています。
滞在中10回ぐらい入りました。ヒノキリボンというものがあったのでお湯に浮かべてみました。ヒノキの良い香りがします。正面のガラス窓は自由に開閉でき、半露天風呂にすることも可能です。シャワールームもきちんとあります。洗面台は左右に分かれて2つありました。アメニティはブルガリです。とっても良い使い心地でした。お風呂とお部屋の間にも扉があるので、好きなようにスペースを区切れます。家具や調度品などもしっかりしていて、インテリアに高級感を感じました。ウェルカムスイーツのかわいいお菓子が置いてありました。素敵なアート作品に出会えるのも平松さんの特徴です。ミニバーのお飲み物はご自由にお飲みくださいとメッセージが書いてありました。さて、楽しみにしていたディナーの時間です。イタリア料理をベースにフレンチや和食のエッセンスも取り入れ、箱根の自然を表現したオリジナルのお料理とのことです。ドリンクはワインペアリング5種でお願いしました。まずはインパクトのあるアミューズからスタートです。箱根の雲海がイメージされています。このトマトはピスタチオのついている部分がキャラメリゼされていて、すごく美味しかったです。こちらはカラスミのリゾットにほうじ茶をかけて、どこかお茶漬けのような雰囲気です。パンにつける自家製のホイップバターは粉末にしたブラックオリーブと抹茶がかかっています。本場イタリアアルバ産の白トリュフを贅沢にもズワイガニのお料理にかけていただきます。朴葉の上と下にはイノシシを使った2種類のパスタがあります。こちらは金目鯛とイクラに梅という斬新な組み合わせ。メインは鳩肉で様々な部位を少しずつ。平松さんではワインを自社輸入しているため、状態の良いグッドヴィンテージのものが多いそうです。そしてたくさん飲んでもすぐお部屋に帰れるので嬉しかったです。おはようございます。予約制の貸し切り露天風呂を予約していたので朝起きていきました。宿泊している本館とは別のところにあります。リネン類や常温のお水と冷たいお水にアメニティなども揃っているので何も持たずに来れます。こちらが露天風呂です。浴槽は広いので4人ぐらい入っても全く問題なさそうです。寒い中の温泉はたまりませんね。ちなみに貸し切り露天風呂は2つありますが、内装や眺望はほとんど全く同じとのことです。それでは朝食です。7時から9時半の間で時間を選べます。この朝食が豪華すぎて驚きました。紫白菜はバーニャカウダソースでいただきます。牛ほほ肉のパイ包みは半熟卵とキノコに濃厚なソースと一緒に、牛タンのスープとモッツァレラチーズ、優しい味わいのスープパスタ。朝からトリュフとは贅沢です。デザートにはベリーのヨーグルトとマチェドニア。続けて2日目のディナーの様子をご紹介します。
連泊の際は夕食も朝食も内容を変更して楽しませてくださいます。風呂敷の中から岩塩が出てきました。これを割るとタケノコが現れました。ポルチーニ茸とフォアグラの小鍋仕立て。これがまた面白いお料理で、甘エビのマリネにパスタを上からかけて一緒に絡めていただきます。白いものはミルクの泡で混ぜるとクリームパスタのようになるとのことでした。こちらはカルトッチョといい、包み焼きという意味のお料理。タチウオ、アワビ、アサリ、イカスミパスタ、お野菜、ハーブなど様々な食材が使われており、2日間でいただいたお料理の中で一番美味しかったです。このお皿も素晴らしかったです。牛肉のローストと白トリュフのリゾット。仕上げの追いトリュフでさらに香り高い一品に。定番の絞りたてオレンジジュースと平松特製トマトジュースからスタートです。今日のメニューはニンニクの効いたミネストローネ、アスパラと半熟卵、黒トリュフのかかったサラダ、ベリーヨーグルトとフルーツ。今日も最高のブレックファーストでした。ザ・平松ホテルズ&リゾーツ仙石原。豪華で贅沢な非日常を叶えてくれる素晴らしいホテルでした。静岡県伊豆の河津町にある老舗旅館玉鳳館さんに宿泊しました。葉が青々と茂る5月の上旬。ちょっぴり初夏の風を感じる季節になりました。河津といえば、そう、河津桜で有名ですよね。ピンクの春を届けてくれる優しい街。その河津の中にもう一つの宝物があるのをご存知ですか？それは温泉です。はるか昔、奈良時代の西暦779年に、現在の河津町で湧き出た冷泉があり、花々が織りなす美しいその温泉を花田の湯と称し、多くの名僧や武将たちから愛されていました。しかし、時代の流れとともに、いつしか姿を消し、伝説として語られるだけになってしまったのです。大正時代の終わりに一人の人物が立ち上がりました。その名は稲葉時太郎氏。もう一度この地に温泉を取り戻そうと私財を投げ打って温泉掘削を開始したのです。諦めずに地面を掘ること4年。ついに地響きを立てて吹き上がった熱泉はなんと50メートルの高さまで。この温泉をたくさんの方に楽しんでほしいという思いから、1926年温泉旅館として玉鳳館さんは開かれました。そんな歴史ある源泉を有する旅館が今回ご紹介する玉鳳館さんです。館内に一歩足を踏み入れると目に飛び込んでくるのはどこか懐かしいけれど、確かに洗練されたモダンなインテリア。チェックインは15時。自家製のわらび餅と伊豆名産の栗茶をいただきながらチェックインの手続きを行いました。今回宿泊するお部屋は最上級客室の露天風呂付き離れです。チェックインをした母屋とは別の場所に独立したお部屋が建っています。料金はこの動画の最後に発表いたしますので、お部屋とお食事、館内施設やサービスなどの内容からいくらか予想しながらご覧くださいませ。
玄関を入った正面は広々とした和室リビング。六宝館さんは100年の歴史を持ちながらも全面リニューアルされており、現代の機能性、快適性が備わっています。木のぬくもりと静かな照明、優しい時間に包まれるような感覚です。テーブルの上のお菓子、ドリンク類は追加料金なくいただけます。コーヒーマシンはドリップポットというもの。湯沸かし器はティファールのケトルが置かれています。引き出しの中にはカップとグラス類。冷蔵庫の中には富士山の天然水、静岡茶、ビールが入っています。有料ドリンクの注文時などは宅配ボックスで受け取りも可能です。お化粧室は玄関近くにあります。リニューアルを手掛けたのは世界的なインテリアデザイナー、内田茂氏。アメリカのメトロポリタン美術館で永久コレクションに選ばれるなど海外でも著名で、紫綬褒章も受賞している現代の名匠です。彼がコンセプトに掲げたのは、古き、新しき、極み。単なるデザインの融合ではなく、時間と感性の重なりを体験として感じてほしいという意図なのではないかと私は考えました。清潔に整えられた洗面所には必要なものがすべて揃っています。アメニティはコットン、綿棒、ヘアゴム、ヘアブラシ、シャワーキャップ、体を洗うタオル、カミソリ、シェービングジェル。内側が防水の巾着袋。基礎化粧品はオムニサンス。ドライヤーはパナソニックのナノイーシリーズ。たっぷりのタオル類とガウンが用意されています。衣類はリビングの方に浴衣とサムエが置かれていました。レストランも含めドレスコードはありませんので、リラックスした格好で過ごせます。洗面所の真後ろはシャワールームです。シャンプー類はポーラ。楽しみにしていた客室の露天風呂です。湯船はヒバと十和田石で作られています。泉質はナトリウム塩化物温泉 pH 8.3 の弱アルカリ性です。伊豆半島は太平洋プレートとフィリピン海プレートが衝突する場所に位置し、活火山や海底火山が多い地域のため、温泉が湧き出しやすい構造になっています。古き、新しき、極み。古さと新しさは対立ではなく美しさとして重なり合っていて、その調和の中に極みが生まれています。館内の施設をご紹介いたします。大浴場は2カ所あり、チェックイン日とチェックアウト日で男女入れ替え制です。きれいに清掃された脱衣所には必要なものがすべて揃っていますので、タオルやアメニティなどを持たず手ぶらで来ることができます。ウォーターサーバーやアメニティ一つ一つにまで整った気配りがあり、細やかな気遣いが息づいています。扉を開けると、ふわりと立ち上る柔らかな湯煙。こちらの大浴場には表情の異なる2つの浴槽があります。内風呂は黒い浴槽とヒノキの壁がモダンな印象で、外にはヒバ作りの開放的な露天風呂。お手入れの行き届いたお庭では、もみじやツツジの木が枝を伸ばし、四季折々の表情を見せてくれます。
無色透明の温泉は澄んでいて、体の芯まで穏やかに温めてくれます。お風呂から上がった後は湯上がりどころへ。さりげなくしつらえられたドリンクバーにも心配りを感じます。もう一つの大浴場スイカは一度に30人ほど入れそうな岩の大露天風呂。大浴場から戻ってくる途中に目に留まったのは、蔵をイメージして作られたバーとデシャン。くつろげるよういろりを囲む畳のお席もあります。どこか懐かしく、そして温かな雰囲気のカウンター。世界の名酒が並びます。色とりどりの浴衣から好きな一着を選べるサービスもあります。どれも可愛い色柄で迷う時間さえ楽しみの一つ。今度は予約制の貸し切り風呂へ。フロントで鍵を受け取って外の木札を裏返してから入ります。3つある貸し切り風呂のうち、まずはじめにご紹介するのは薫風です。チェックイン後に先着順の予約になりますので、チェックイン時刻通り早めに到着して、すぐに予約を確保するのがおすすめです。ヒノキの香りの中に信楽焼陶器風呂が佇んでいます。窓のない浴室には、外の風がそっと吹き抜け、露天風呂のような開放感です。貸し切り風呂を後にして、フロントの前を通ると、ロビーの奥にはお土産品やお宿の備品などを買える売店がありました。ゆったりと温泉に浸かり、心も体もほどけてゆく。そんな至福の時間を過ごした後は夕食のお時間です。離れのお部屋から母屋にあるダイニング春菜六館へ。行燈の光が灯り、夕暮れの小道に柔らかなぬくもりが宿ります。今宵はどんなお料理に出会えるのでしょうか。夕食の時間とお席のタイプはチェックイン後に先着順で予約するスタイルでした。お部屋のグレード順に良いお席が割り振られるなどがないため、早めのチェックインが安心かもしれません。先付けはウニと湯葉の和風ロワイヤル。優しくとろける湯葉と濃厚なウニが織りなすクリーミーな一品です。上にはキャビアを乗せた旨味のジュレ。和と洋のハーモニーが広がります。前菜は旬の味覚を少しずついただける5種盛り合わせ。一つ一つに丁寧な手仕事が感じられる美しいお料理です。2名分が盛り込まれていますので、それぞれの板に取り分けていただきます。香ばしいごまだれがかかったタイ昆布締めのお寿司。京水菜とナスのおひたしは細い鰹節、糸牡蠣とともに。続いてサワラの揚げ浸し。旨味を含んだ出汁にフキノトウザニと柚子胡椒おろしがアクセント。白梅とバルサミコのソースで味付けされた島味の酢締め。炙り卵黄醤油がとろりと絡んだ平貝と白アスパラ。お椀は旬の魚を使った沢煮椀。人参、ごぼう、椎茸といった食材の地味に背脂のコクと芽ネギの香りが奥行きを加えます。お作りは漁港から直送された鮮魚4種の盛り合わせ。
本日の内容はヒラメ、オナガダイ、マグロ、そしてアオリイカです。どれも身が美しく澄み、海の恵みをそのまま味わえる贅沢な一皿です。薬味や調味料も多彩で、土佐醤油の深み、大島オーシャンソルトのまろやかな塩味、入り酒の旨味ある酸味が素材の味を引き立てています。魚料理は3種の中からお好みの一皿を選ぶスタイル。私が選んだのは下田産の金目鯛塩焼き、静岡県産桜エビのソース。夫が選んだのは生ウニが乗った甘鯛の酒蒸し。お肉料理もまた3種類から一皿を選ぶことができます。私が選んだのは黒毛和牛ヒレ肉の網焼き。ミディアムレアに焼かれたとても柔らかいお肉を季節野菜とともに、香り高いカンポートペッパーとフランス産ゲランドの塩でいただきます。夫が選んだのは黒毛和牛のサーロイングリル。温野菜のサラダにみぞれポン酢を添えて、脂の強いサーロインとお野菜のさっぱり感を合わせた一品です。お食事は白焼き穴子の釜炊きご飯。ふっくらと炊き上がったご飯に香ばしく白焼きされた穴子を乗せて、留め椀には赤だしを。旨味のある奥深い味わいは釜炊きご飯との相性も良好です。デザートはなんと庭園に面したテラス席へご案内いただきました。関西で活躍する新進気鋭の庭師によって手掛けられたこの回遊式庭園には、河津の自然を巧みに取り入れた風雅な景色が広がります。心地よい風と緑の景色に包まれながら、ゆったりと甘味のひとときを楽しみます。お出しくださったのは抹茶のティラミスに白玉と小豆、そしてフランボワーズを添えた華やかな一皿。濃厚なお抹茶の香りに優しい甘さとほのかな酸味が重なり、食後の時間を穏やかに彩ってくれました。池に映る明かりが静かに揺れています。ごちそうさまでした。それではフロントの前を通って離れのお部屋に戻りましょう。こんこんと温泉は湧き続け、立ち上る蒸気が夜の空気にふわりと溶け込んでいきます。古のこの地に湧き、再び掘り当てられた温泉。遥かな時の流れにそっと思いを馳せたくなります。安曇の柔らかな明かりに導かれながら、離れへの道をゆっくりと歩きます。静けさの中に旅館ならではの風情がそっと漂っていました。お部屋に戻り、再び湯に身を委ねます。夜の空気の中、温泉のぬくもりがじんわりと体に染み渡っていきました。客室での湯あみを楽しんだ後は2つ目の貸し切り風呂、甲府へ。日中に行った大浴場と貸し切り風呂の訓風との間に甲風があります。脱衣所にはふかふかのバスタオルに加え、化粧水や乳液、クレンジングなどの基礎化粧品も揃っていて、細やかな部分にまで心配りが感じられます。控えめながら、こうした心遣いこそが滞在の満足感につながるのだと改めて感じました。甲風は黒で統一されていて落ち着いた空間です。
お部屋に戻ると、事前にお知らせされていた通り、宅配ボックスにお夜食が届きました。山形県のつや姫を使った可愛いサイズのおにぎりとお吸い物です。心も満たされました。おはようございます。貸切風呂の夕凪に参りました。他の2つの貸切風呂とはなんだか雰囲気が違います。タオルやアメニティなどは同じように用意されていました。野趣あふれる作りで素敵なお風呂です。奮闘が見えますので、より温泉のパワーを感じられる気がします。緑宝館さんは3つの源泉を持ち、それぞれ若干数値が異なります。離れの宿泊者のみがその3つの源泉すべてを楽しめるのです。お風呂から上がって朝食に参りました。お時間は8時と9時30分の2部制で9時30分を選んでいます。朝の明るい雰囲気の中、レストランでゆったりといただくのは、伊豆の恵みをふんだんに取り入れた和朝食。地元で採れた新鮮なお野菜や海の幸が一つ一つ丁寧に調理され、器の上に美しく並びます。伊豆の土地の豊かさがしっかりと伝わってきました。お刺身は身がしっとりとしたサワラ。焼き物は香ばしく焼き上げられたアジの干物です。炊きたての白米は艶やかに輝き、一粒一粒がふんわりと立ち上がっていました。とろろ昆布のお味噌汁は旨味がしっかり。晴れていたら鳥のさえずりが響くお庭を眺めながら過ごせます。アクセスについてご案内いたします。緑宝館さんは静岡県鴨郡伊豆半島の東側に位置しています。東京都心から車で3時間くらい、公共交通機関で2時間半くらいです。最寄りの河津駅からは無料送迎していただけます。陣長下の麗しい香りが漂う3月の中旬。私は今、静岡県の伊豆湯ヶ島に来ています。こちらはかねてからずっと気になっていた旅館です。やっと訪れることができました。今回ご紹介するお宿は谷川の湯加瀬美野さんです。門口の野うさぎが誘うのは不思議の国ならぬ癒しの森の中。日本屈指の温泉郷の一つ、静岡県の伊豆市は、そのお湯や自然環境の良さから、いつの時代も多くの人々を魅了してきました。都心からのアクセスが良いこともあり、高級宿が点在しています。そんな中、特に満足度が高いと評判のお宿がこちらの加瀬美野さんです。まず玄関を入ると、目の前の根子川に面した開放的なロビーに迎えられます。チェックインは14時30分。ロビーでお菓子とお茶をいただきながら手続きを済ませました。客室数は全部で19室で、すべてのお部屋に源泉かけ流しの温泉露天風呂がついています。今回宿泊するお部屋は谷の倉の107号室です。
料金はこの動画の最後に発表いたしますので、お部屋とお食事、館内施設やサービスなどの内容からいくらか予想しながらご覧くださいませ。この107号室のお部屋の特徴は、19室の中で唯一完全な洋室であることと、バリアフリー設計になっていることです。お隣の105号室とコネクティングルームにして利用することもできます。お化粧室は玄関を入ってすぐ左手です。バリアフリーのお部屋ですので、車椅子で快適に過ごせるよう、とにかくスペースを広くとってあり、要所要所に手すりが設置されています。今回は特にこのお部屋にこだわっていたわけではなく、予約時にたまたま残りがこのお部屋のみであったため、107号室に宿泊することになったのですが、お部屋の中が広々している設計が気に入り、結果的に大満足でした。冷蔵庫の中身は2リッターのお水のペットボトルのみ無料で、それ以外は有料となっており、チェックアウト時に申告します。こちらのお豆のお菓子は無料でいただけました。玄関から入りドリンクコーナーを過ぎると、テレビとドレッサーがあります。テレビはネットフリックスも見れるようです。さらに奥へ進むとリビングエリアになります。窓の近くにソファーとテーブルがあり、くつろげる空間です。そしてそのリビングコーナーと向かい合うようにして、セミダブルサイズのベッドが2台置かれています。スプリングの反発が良く、硬すぎなくて、私にはちょうど良い寝心地でした。ベッドのすぐお隣、お化粧室との間の空間はクローゼットになっています。衣類は浴衣とサムエの2種類用意されているのが嬉しいポイント。それぞれの身長に合わせてお持ちくださいました。レストランも含めドレスコードはありませんのでリラックスして過ごせます。レトロ感のある金庫が可愛いです。今度は窓の外に目を向けてみましょう。テラスに椅子が置かれています。鳥のさえずりと瀬音が溶け込んだ大自然の空気。歌人和歌山牧水はこの里でこんな歌を詠みました。雪なせる短き房の鈴なりに、咲きてたりたり汗びの花は。玄関を可憐に彩っていたあのお花が汗びです。汗びの花言葉は献身清純な心。そして2人で旅をしましょう。お宿のコンセプトにぴったりの花言葉を持つ汗びは古くから魔除けの木とされ、この辺りにたくさん植えられていました。シンプルな洗面所に想像より多くのアメニティが用意されていました。歯ブラシとコップ、ハンドソープ、男性用のポーラの基礎化粧品、ヘアスタイリング用ムース。カゴの中にはカミソリとシェービングジェル、コットン、綿棒、紙ゴム、シャワーキャップ、体を洗う用のタオル、ヘアブラシ。女性用の基礎化粧品はリーフ&ボタニクスでクレンジング、マッサージパック、石鹸、化粧水、保湿クリーム、美容液と豪華な品揃えです。メイク落としが最初からお部屋に置かれているのが素晴らしいですし、酒粕のパックが嬉しいです。
タオルウォーマーもあり、タオルがたくさんかけられていました。楽しみにしていた客室の露天風呂です。趣のある岩の作りで、一角にはシャワーを浴びられるスペースもあります。シャワーの水圧はしっかり強めでした。シャンプー類もリーフ&ボタニクスが採用されています。5本の自家源泉と豊富な湯量を誇るアセビノ産の温泉。19室の全客室に源泉 100% かけ流しの露天風呂が備えられています。客室の露天風呂だけでも嬉しいのですが、さらに貸し切りの露天風呂が4カ所と大きな大浴場の露天風呂、合計で6つの温泉が全て源泉かけ流しとのことで大感激です。温泉成分の濃さを物語るかのようなお湯の注ぎ口。びっしりとついている湯の花の結晶が良い温泉の証ですね。石が枕のような形になっていたり、温度調節を自分ですることができたり、細かい部分にも配慮が感じられます。テラスと露天風呂が隣り合っているのですが、間の壁の部分は小窓を開けたり閉めたりすることができるように作られています。客室についている露天風呂で泉質も景観も良いなんて贅沢です。こちらのお宿は館内施設が大変充実していますので、この後は館内の散策に参りましょう。先ほどチェックインをしたロビーには麦茶、紅茶、コーヒーの機械があり、いつでも無料でいただけます。チェックインとチェックアウトのお時間前後以外は混雑していませんでしたので、館内の移動の合間に一息つけるリラックス空間です。ロビーと正面玄関の間にはフロントと売店があります。大浴場は目の前の谷合瀬古峡から命名された瀬古の湯。川底から源泉が湧いています。瀬古の湯はチェックインの14時30分からチェックアウトの10時30分まで自由に利用でき、深夜1時に男湯と女湯が左右入れ替わります。常連の滝と天城越えで有名な伊豆湯ヶ島。その歴史は古く、1000年以上前から人々はこの地で温泉を楽しんでいたことが確実だと考えられています。14世紀にはこの地で金が採掘され、1600年頃に最盛期を迎えました。穏やかな気候と美しい景観に恵まれた温泉郷であったことから、明治から昭和にかけては多くの文人墨客からも愛され、数多くの小説や詩の舞台としてこの地が登場します。川端康成がこの地に長期間逗留し執筆した湯ヶ島の思い出という作品から、踊り子との思い出だけを抜粋したものがかの有名な小説伊豆の踊り子です。古来から変わらずあり続ける清流と癒しの湯。そこに現代の快適性が加わり、私たちはこの上ない恩恵を享受しています。シャワーは大浴場の中にたくさん設置されていますので、混雑して困るようなことはないと思います。大浴場のすぐ近くにお休みどころの山藤があり、タオルやアメニティ、お飲み物が用意されていますので、お部屋から何も持たずに来ることができます。前
全19室、すべてのお部屋に温泉の天風呂がついていることにより、お部屋でゆっくりされる方が多いからか、館内のどの場所も静かで落ち着いた雰囲気でした。アセビノさんの館内施設はとても充実していて、大浴場以外に貸し切りの温泉の天風呂が4カ所もあります。まず一つ目にご紹介するのは川の湯カワセミです。4カ所の貸し切り風呂は予約制で、チェックイン後にお部屋のタブレットから予約ができます。1日目に2カ所、2日目に2カ所と、すべての貸し切り風呂を予約しました。利水紙を使った八角形の浴槽が特徴のカワセミ。上品で風雅な情緒が漂っています。次にご紹介するのは山の湯風早です。アセビノさんの最上階である3階のテラスに位置し、貸し切り風呂の中で最も広いお風呂です。貸し切り風呂を利用する際は、予約時間の5分前になったらフロントに行き、鍵とタオルを受け取ります。先ほどご紹介した大浴場と貸し切り風呂のカワセミは川に近いところにありますが、こちらは3階ですので、目線が高い森の景色でまた違った雰囲気を楽しめます。5本の天然自家源泉を持つアセビノさんの温泉は、単純温泉とカルシウムナトリウム硫酸塩温泉の混合泉です。pH 値は 8.34 の弱アルカリ性で、肌に優しく刺激が少ないながらも、古い角質や余計な油分をクレンジングしてくれる作用があります。だんだんと辺りが暗くなり、夕食のお時間になりました。1階にあるレストラン春光ダイニングでいただきます。全室個室になっているというところがいいですね。プライベート空間で落ち着きます。お食事の開始時刻は18時または18時30分から選べました。お料理は懐石料理のコースになっています。1品目の箸付けは予約時間に合わせてテーブルにセットされていました。こちらはあさりとわらびの玉締めです。あさりの旨味をしっかり感じられます。山菜と貝類が美味しい季節になってきましたね。本日はノンアルコールでレモンスカッシュを注文しました。次は季節のいろいろなお料理が盛られた前菜です。ホタルイカのしぐれ煮、たけのこの木の芽味噌焼き、サーモンの手まり寿司。串に刺さっているのは上から小餅昆布、黒豆、そら豆みじんこ揚げ。蓋付きの器の中には和牛ローストと春菊のアーモンド和えが入っています。日本一高い山である富士山と日本一深い海である駿河湾を擁する静岡県は、農水産物の種類の多さが全国トップクラスを誇る食の宝庫です。続いてはお椀でハマグリのお塩仕立てです。手前は椎茸とつるな。
木の芽の香りに春を感じます。ボツギはお作りの盛り合わせです。ヒラメとエンガは金目鯛の炙り、マグロは赤身と大トロ。トクはホタテです。貝殻が可愛いですね。伊豆はわさびが名産ということで、たっぷり用意されているのが嬉しいです。焼き物のアワビのステーキが運ばれてきました。アワビの下には春キャベツ、パプリカ、しめじがあります。茶色いのはアワビの肝ソースです。そして中皿がお肉料理。和牛のサーロインステーキです。お隣にある新玉ねぎのソースでいただきます。部位はサーロインですので、すごく脂が乗っていました。付け合わせは新じゃがいも、かぼちゃ、アスパラ、エリンギです。シー魚として揚げ物が来ました。柔らかエビのカダイフ揚げです。カダイフとはそうめんよりも細い小麦の麺のこと。エビもフキノトウもサクサクに揚がっていて非常に美味しかったです。蒸し物は牡蠣の湯治蒸し。懐石料理では湯葉を使ったお料理にしばしば湯治という名前がつきます。青のりのあんと生姜の組み合わせが牡蠣とよく合っていました。締めのお食事です。この赤だしがまろやかでいい塩梅でした。ご飯はタイの炊き込みご飯です。お漬物が濃すぎず薄すぎず全体に量も多すぎずで良かったです。ちなみにご飯と赤だしは無料でおかわりできます。最後にデザートです。果物はメロンとイチゴ、奥の器に桜の杏仁豆腐、そして左側は黒ごまのアイスクリームです。リラックスできる個室で良い夕食の時間を過ごせました。スタッフの方がどなたもちょうど良い距離感の接客で心地よいです。丁寧でかつさっぱりしている雰囲気があり、気を使わずに過ごすことができました。お部屋に戻ってきて少し休んだらまた客室の露天風呂を楽しみます。川の流れる音と森の綺麗な空気に包まれながら最高の旅館だなぁと幸せな気分に浸っていました。おはようございます。本日は7時から貸し切り風呂の予約をしていました。まずは昨日利用したカワセミのお隣にあるヤマセミです。3月中旬で今朝の気温は5度ほど。温泉のおかげで冷えた体が一瞬でポカポカになりました。8時からは貸し切り風呂、寝湯を予約していました。根っこ川の最も近くにある野手に富んだ露天風呂です。石の枕があり、その名の通り寝ながら湯あみを楽しめます。温
温泉と川の間に柵などがないため、川に浸かっているような気分になれます。朝の日差しが心地よいです。朝食も昨夜と同じダイニングの個室でいただきます。昨日のチェックイン時に5時間とお食事の内容を選んであります。5時間の選択肢は8時または8時30分。お食事の選択肢は洋食と和食です。和食と洋食を1名ずつ注文しましたので、両方ご紹介いたします。着席すると、どんどん温かいお料理が運ばれてきました。国産大豆を使ったこだわり豆腐の湯豆腐。お魚はメダイの西京焼きとアジの干物。かぼちゃ、人参、がんもの炊き合わせ。マグロの山かけ、ひじきの煮物。だし巻き卵と大根おろし。ピーナッツ味噌、茎わさびの酢漬け、大豆と海苔の佃煮。ほっとする日本の朝ごはんです。和食と洋食、どちらにもサラダはついています。ドレッシングはごまと柚子醤油。続いて洋食のご紹介です。お野菜とベーコンのコンソメスープ。職人さんの手作りパン。メインのプレートにはチキンのトマト煮とソーセージ、スクランブルエッグ、ほうれん草とベーコンのバター炒め、お野菜がいろいろ乗っています。ごちそうさまでした。最後にお見せするのは大浴場のセコの湯。昨日と男女が入れ替わり、左右逆のお風呂になっています。まるで2本の沢が並走するように根っこ川に沿って長く伸びる2つの大の天風呂は、川上側が48平米、川下側が35平米という圧巻の広さ。川石を配した自然のままの情緒あふれる浴場は、大地に馴染み素晴らしい開放感で満たされます。アセビノさんの温泉は保温効果が高く、温泉から出ても長い時間ずっと体が温かいことを実感します。また必ず再訪したい素晴らしい旅館でした。アクセスについてご案内いたします。アセビノさんは静岡県伊豆半島のちょうど真ん中あたり、伊豆市の湯ヶ島に位置しています。東京の都心からですと、車で2時間半、公共交通機関で3時間くらいです。